7分でわかる、丹波平定。5。1578年9月、光秀と藤高は八上城を包囲します。城の周りに柵や堀を徹底的に張り巡らせ、兵糧攻めで陥落させようとしました。また、黒井城と八上城の間に城を築いて両者の分断を図ります。秀治は忠家に援軍要請しますが、忠家は要請に応じてくれませんでした。赤石の城を西から来た羽柴秀長軍が攻撃していたからです。羽柴軍が攻撃した城は全て陥落させられました。それから時が流れ、八上城の兵糧は底をつきそうになります。陥落は時間の問題でした。